ジムカーナの楽しみ方の一つとして、タイムアップを目指し、自分の走りに合った形にマシンをセッティングしていくということがある。今回はジムカーナ専門店パワーバンド木村の協力のもと、今年足回りを中心に大きくモデルチェンジされた D トラッカー X をモデルに、シード入りを目指すノービスライダー、そしてさらなる高みを目指す C2 ライダー向けの初歩的なセッティングを研究していく。 D トラッカー X はメーカー希望小売価格53万8000円と比較的リーズナブルなマシンだけに、第1回の今回は資金がかからず自分でも作業可能なリファインのみでどれだけ乗り味を変えていけるかを考えていこう。まずはノービスライダー C2C1 ライダーにメーカー出荷状態のままタイムアタックをしてもらった。もともとジムカーナ適性の高いモタードモデルということと、 250cc という誰にでも扱いやすいパワーのエンジンのおかげで、どの選手も比較的楽に乗りこなしているように見える。タイムも上々で非常に安定した走りを見せてくれる。通常日本国内モデルのメーカー出荷状態は、免許を取りたてのライダーでも安全に乗りこなせるようなセッティングになる。体重移動よりもハンドルからの入力で自由に操縦できるよう、サスペンションは柔らかく、セルフステアも大きく出ないように、全体的に後輪に重心が残るようなバランスになっている。ジムカーナで 120% のタイムを切れるだけの技術を持っていれば、こうしたセッティングのままでは乗りやすいということはあっても、タイムを削っていくような攻めの走りには結びつかなくなってしまう。しかし逆に A 級選手が好むような極端なセッティングを真似してしまうと、コントロールが難しくなるばかりでタイムには結びつかなくなってしまう。ライダーの成長に合わせてマシンも成長させていけるようなセッティングが最も理想的だろう。競技車両のセッティングの基本は、まずタイヤからではないだろうか。出荷状態のタイヤは、安全性と耐摩耗性の両立に重点を置いたものなので、スポーツ走行では限界点が低い。そこで、スポーツ走行に適したハイグリップタイヤに履き替えたい。今回、D トラッカー X に装着したのは、ダンロップのバイアスモデルの TT900GP だ。メーカー指定サイズがラインナップされており、ドライ・ウェット性能のバランスも良く、また打角が大きく足の長いモタードモデルでは、縦方向に強いラジアルタイヤよりも横方向のグリップが滑らかなバイアスタイヤが向いているのではないだろうか。さて、タイヤを変えただけでどれくらい乗り方が変わり、タイムが変わるのかを見てみよう。ノーマルタイヤではすぐに限界を超えて転倒してしまったようなバンク角でも安定した旋回を見せ、上級者の走りでは回転で明らかに旋回半径が小さくなり、旋回速度のアップも確認できた。当然タイムアタックでは大幅にタイムアップした。次にタイヤ空気圧でのタイムの違いを8の字のタイム計測で検証してみた。まずはメーカー指定の2キロで走ってみた。2キロ。タイムは3回走った平均で 31.22 秒。次に 1.6 キロまで落として走ってみる。空気圧を下げると当然タイヤは荷重によって潰れる。
この潰れ方でそのタイヤがどのような特性を見せるかに注意しながら走ると良いだろう。平均タイムは 30.52 秒。さらに下げて 1.2 キロで走ってみたが、タイヤがよじれすぎているのかフロントタイヤの軌道が不安定になった。タイムは 31.62 秒。ここまでの結果から考えると 1.6 キロが現状ではベストと考えられる。次に足回りのセッティングを検証した。サスペンションの中身自体をいじると資金も必要となるので、今回はフロントフォークの突き出し量変更とリアサスペンションのイニシャル変更での車高調整を見てみた。これらの変更でオートバイの旋回性能を司るキャスター角の調整ができ、またライダーからの荷重の前後分散率を変えることができる。フックレンチなんか入ってないもん。今回はステムヘッドの上下とリアサスペンションでの車高調整を見てみた。出荷状態のままでのタイム 30.52 秒とどれくらいの違いが出てくるのか。まずは定番のフロントフォークの突き出しとリア車高を上げることでキャスターを立て、ステムヘッドを下げることでライダーからのフロントタイヤへの荷重を大きくしてのタイムアタック。タイムは 29.62 秒。今度は逆にステムヘッドを高くしリアサスペンションのイニシャルを抜くことでキャスター角を寝かし、リアへの荷重を増やす方向でのセッティングにしてみる。このわずかな変化だけでライダーからマシンへの荷重のかかり方も変わり、特にハンドルにかかる力が大幅に減少するのでライダーの腕への負担も軽くなる。これでタイムがそれほど変わらないのであれば、腕力の弱いライダーや上背の少ない小柄なライダーに合ったセッティングということにもなる。タイムは 30.14 秒。タイムを見る限りではステムヘッドを下げてキャスターを立たせ気味にしたセッティングが良いことが分かった。走りを比較してみると、ステムヘッドを下げフロント荷重が大きいセッティングの場合だとフロントタイヤが旋回開始時に内側に切れ込み小さく回っていることがわかる。強くブレーキをかけターンへの進入から一気に向きを変えるような走りに向いている。逆にステムヘッドを高くしリアに荷重が乗っている場合は、リアタイヤを中心に車体が深めにバンクし、フロントタイヤは大回りをしている代わりにフラフラせずに安定して回っていることがわかる。この状態だととっさにラインを変えたいときに軽いハンドルへの入力で比較的楽にフロントタイヤのラインを変えることができそうで、操縦性は高いと思われる。ここまでのセッティングは基本的な工具で調整が可能で、タイヤ以外は新しく資金を投入する必要もないものなので、簡単にいろいろ自分に合ったものを試してもらいたい。次回は今回8の字でのタイムが最も良かったヘッドを下げた状態を、サスペンションの中のスプリングやオイルの変更、ダンパーの加工でもう少し上級者向けに仕上げていこう。